こんにちは、アリです。今日はネットフリックスの人気番組イテウォンクラスをアテレコしていきたいと思います。それでは行ってみよう。意識は高く、腰は低く、そしてドヤ顔は強め。お久しぶりでございます、アリーです。皆さん、イテウォンクラス見てますか？韓国ドラマ初めて見たんですけれども、もうドハマりしちゃって1週間で全話完走したんですけれども、めちゃくちゃ内容も面白いし、映像も綺麗だし、もうすごい素敵だなと思ったので、ぜひ見てみてください。まあ、今その話題のイテウォンクラスなんですけれども、音声は韓国語しかないと思うんですね。皆さん多分字幕つけて見ていらっしゃると思うんですけれども、もしアテレコがされていたらどういう感じなのかなって、だいぶ雰囲気変わると思うので、字幕をベースにちょっとセリフに肉付けをしてみたので、それを1話から私が勝手に名シーンを選んだんですけれども、それを3つ今日はやっていきたいなと思います。とやっぱりこう海外ドラマって感情移入するために大げさにやった方が伝わりやすいかなと思ったので、まずは日本語、まあ、ついでに英語字幕もあったので英語でもやっていきたいなと思います。それじゃあ早速いってみましょう。はい、一つ目はスワとセロイの一番最初の出会いのシーンですね。駅でまずは見てみましょうか。저기요제가잠깐만미쳤네사람밀치고그냥가고잡혔으니까뿌리친거야얼른가서사과드려큰일날뻔했잖아착한일하니까좋아뭐스스로좋은사람같고그러냐고재수없어。はい、ということでこちらのシーンなんですけれども、まずは日本語でやっていきたいと思います。おい、ちょっと待てよ、人を突き飛ばして知らん顔か。手を振り払っただけよ。いや、謝ってこいよ、怪我させるところだったぞ。ふん、それでいい気分にもなるの？なんだと？自分がいい人みたいで、もう嫌なやつ。やっぱりこう字幕とこう当てれこする時のセリフってやっぱ全然違うんですよね。ちょっと次からは少しアドリブ追加していきたいと思います。まあ英語の字幕もあったので、ついでに英語もやっていきますね。英語だとこんな感じになると思います。 Excuse me. Hey! Excuse me. Wait! Oh God, you're nuts! Walking about like that after pushing someone?Look, he grabbed me, so I shook him off, that's all. Go apologize to him. He could have gotten hurt, you know? Are you proud to have done a good deed? What? I mean, does it make you feel like you're a good person? God, so annoying.感情移入しちゃいましたね。さあ、それでは次行きましょう。次もスワなんですけど、スワとグンウォンのシーンですね。これはグンウォンが新しい車を買ったっていう自慢をしている時のあのシーンです。放課後のシーンですね。まずは見てみましょう。ギジ。お、예쁘네。오、잘한다。리미티드에디션이야아코너도죽여요7777아유참구하기힘든번호인데딜러가맞춰줬어멋지다집가는길다태워줄게다음에태워줘저기까지라네요즘무슨일있어일은아맞다야우리장가에서그보육원후원끊었댔지아걱정하지마내가아버지한테말잘해볼게그런거아니야너후원안해준다고굶겠냐やっぱスワ強えな。はい、じゃあこのシーン、まずは日本語から言ってみましょう。
いいガスだろ。うん、素敵ね。やっぱり見る目があるな。限定モデルなんだ。ナンバーもすごいぜ。ゾロ目だよ。めったに取れないけど都合してもらった。うん、かっこいいわ。お、帰るなら送ってやるよ。ああ、今度ね。釣れないな。なんかあった？なんかあった？あ、そうだ、父さんの会社が支援を辞めたんだったよな。心配するなって父さんに話してみるよ。違うわよ、心配なんてしてないから。かっこいい。ついでなんでね、英語も言ってみましょう。Hey, isn't it beautiful? Yeah, it's very pretty. Wow, you have good taste. Yeah, it's a limited edition and the license plate. It's also amazing. Look, it's 7777. It's really hard to get this number actually, but the dealer helped me get it. That's great. Are you on your way home? Hop in, I'll give you a ride. Maybe next time. What's with the cold shoulder? Is something wrong? You think? Oh, right. I heard my dad's company stopped sponsoring the orphanage, but don't worry. I'll ask my dad to change his mind. That's not what this is about. And the kids won't starve because of that. はい、じゃあ次行きましょう。このシーンはやりたかったですね。セロイが初めてスワに電話番号を教えてって申し込むシーンですね。かわいいですよね、本当に。青春、いいな。まずは見てみましょう。くー、뭐였더라？핸드폰있어？뭐야？갑자기？말했잖아、친하게지내고싶다고。핸드폰줘봐찍어줄게이거친구라서주는거다가라게띄우는거이나그러면안돼어자내번호아이거구나왜좋아하면안돼너같이꽉막힌남자는여자를고생시키니까알았지나좋아하면안된다かわいい。はい、じゃあまず日本語から言ってみましょう。そうだ、ほら、なんだっけ、あの、携帯って持ってる？持ってるけど、なんで急に？いや、仲良くしたいなと思って。いいわ、携帯貸して。友達だから教えるんだからね。好きになったらダメよ。え？はい、私の番号。なぜダメなの？頭の固い男は女を苦労させるから。いい？私を好きになったらダメよ。行ってみたい。はい、じゃあついでに英語バージョンも行きましょう。 What was I gonna say?Do you have a cell phone? Yeah. Why do you ask? I told you I want us to be friends. Okay. Give me your phone. I'll give you my number. Just know that I'm only doing this because we're friends. Don't you develop a crush on me. What? Here.That's my number. Why can't I have a crush on you? Because stubborn guys like you give girls a hard time.
Got it? You shouldn't fall for me. You! かっこいい。毎度毎度本当にリアクションが古くてすみません。もうね、昭和の人間ですから、まあ昭和で悪いことはないんですけどね。はい、同じく昭和組の方、同じく昭和組でってコメントください、温かいので。はい、ということで今日はネットフリックスの大人気番組イテウォンクラスの1話目から名シーンを勝手に抜粋して、勝手に字幕をベースにアテレコしていきましたけれども、お楽しみいただけましたでしょうか。結構私はもう楽しんでやっているだけですので、もしですね、またこういう番組もやってほしいっていうのがあれば、ぜひお知らせください。このコメント欄でもいいですし、私が一番活発に活動しているこちらのインスタグラムでも大丈夫でございます。それでは皆さん、8月ですね。なかなかね、外行ってはしゃいだりはできないかもしれませんが、今年も楽しい夏を過ごしましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。 Until next time, stay weird. Bye!